午後は東日本のところどころで強い雨が降りそうです。もう一部地域ではざっと降っているようですね、はい、そうなんですよ、今日は、ね、急に湧いてくる雲、流れ込んでくる雲、この両方に要注意となります、はい、で現状をご覧いただきましょう。東日本エリア、皆さんからのご報告見てみますと、晴れているところが多い中で、すでに千葉県ですとか静岡県、愛知県、また三重県でも雨のご報告をいただいておりまして、はい、ところどころに活発な雲がかかっております。で今日はこの太平洋側から入ってくる雨雲というのが一つ、あともう一つは今晴れているエリア、こちらの方で急に湧いてくる雲とこういうものも出てくる見込みです。でこの後の雨雲の予想を見てみますと、ご覧の通り、まあ、中部地方や関東でも北部あるいは西部のエリアを中心に、雲が大きく発達をする見込みです、まあ、このほか東海地方の沿岸部でも引き続き雨の降る可能性があります。今日はですね、全体的な風の流れが南から北の方に向かって吹いております。皆さんいらっしゃるところの南側の雲か、あと頭の上の雲、この辺りの雲の色が、ね、暗い色に変わってくるようですと天気の変化お気をつけください、はい、都心ですとか横浜市などについては、まあ、天気の崩れなさそうなんですけども、まあ、関東南部では千葉市ではにわか雨の可能性があります。でまとめて天気アイコンで見てみますと、まあ、金沢、長野は午後の天気急変要注意、まあ、その他晴れのち曇りといったところが多く、だんだん雲が分厚くなって天気急変の可能性があります。東京は今のところ都心付近は天気の崩れはない見込みです、はい、名古屋市からはすでに怪しい雲が見えているということでウェザーリポートもいただきました。もくもくとした雲がいっぱいで、底の色が暗くなっているとのことです。この後もこのように底が暗い雲ですとか怪しいという雲が見えてきたときには屋根のあるところに移動した方が良さそうですね。空の急な変化に気をつけてお過ごしください。最新の気象情報はアプリウェザーニュースからご覧いただけます。